まあ、空中ブロックこれ15個置いて、まあここの下な、まあ、ここの下がまあ防げるかどうかっていう感じだよ。これで雨になったんでちょっと見に行くか様子をな。まあ地面でもう丸分かりだから。にゃーい、ということでやってまいりました。大人も子供も姉様ごきげんよう、ゴールだ。はい、ということで在日までの1日がスタートいたしましたということですね。この間コメント欄で空中ブロックを上に置いたら雨を防ぐことはできるのかみたいなね、まあ、コメントをいただきまして、いやなるほどなと、確かにそれ気になりますよねということでね、まあ、今回ちょっとそれを試してみたいなと思います。ですね、まあ今日はちょっと快晴なのですが、ちょっと準備の方をねまずは進めていきましょう。とはいえ実はねこのようにもう作ってあります。こんな感じで、まあ、空中ブロックこれ15個置いて、まあここの下な、まあ、ここの下がまあ防げるかどうかっていう感じだよ。まあ屋根を作ったからな。で、まあ、こっち側とか開けてあるんだけど、これ下ね、これ土のこの黒土の地面にしてんだよ。なんでかっていうと黒土の地面って、まあ、雨降ると濡れて黒くなるんだよ。もっとここが防げてんならこの、まあ、要は明るい感じの、まあ、茶色のままでこっちが黒くなってこっちとこっちで色が変わるはずなんだよ。だからちょっとそれを今回ね試してみようかなと思うんだが、もうちょっと分かりやすくするために花とかもちょっと置いてみようか。花ってさ水を浴びると、まあ、キラキラ光るじゃん。だから花ここに置いといて、こっちキラキラ光っててこの下のやつがキラキラ光ってなかったら、そしたら雨防げてんじゃねっていうね証明にもなりますんで、まあ、花もぎ取るか。じゃあこの辺がちょっと好きな花をね持っていきましょうかね。まあ今日ちょっとエソちゃん真っ赤なんで赤にしよう。おいお前何やってんだよ、お前やめろ、お前俺のヤクの栽培してる畑入んじゃねえよ、お前。おい、あいつ俺のヤク泥棒だな、やめろお前。それ貴重なうちの資源なんだから、やめろよお前。これで金稼いでんだから、うちは。お前収入源取ろうとすんだ。あ、なんかおい、あれなんか一個ねえな、おい取ったなこいつ、お前やめろよそれ。うちの上質な草なんだからやめろお前。来んな来んな、入んなよお前。なあ、丁寧に育ててんだからうちのは。やめろよお前、来んじゃねえよ。危ねえなあ、俺こうやって人んじゃ高く売れっから。末端価格いくらだと思ってんだよお前。いや、とりあえずね2つ花ゲットしたんで、ちょっとこれ下の方に置いてみるか。じゃあまず花1本はもうここだな、うん、ここだね。ほらもうここちゃんと下に入ってるだろ。ここにあれ、嘘、あ、ダメなんだ。え、花もダメなの。ダメっぽいなぁ。これなんかもしかしたらギリギリ外判定になっちゃうかもしんね。でもまあ、隠れてはいるか、隠れてないなぁ、これは。隠れてないなぁ。ダメなんだ。この下多分、ダメだなぁ。これできないっぽいなぁ。まあいいか、一応ここに植えとくか。で、まあここにも植えとくだろ。まあここは完全に外だからね。まあここがどうなるか、まあ微妙なとこだが、まあいいだろ。で、エソちゃんがね、まあ、今回こんな格好してるのにも理由があって、これって、まあ、ちょっとなんか布地みたいな帽子なんだよ。まあ、服もな、そうだろ。だからこれ雨に濡れると、これもちょっと色変わるんだよな。だから、それでまあ判別ができるだろうと、そういう話でございますよ。傘持ってねえから傘買うか。エソ来てて、おい傘売れ。おいおいおい、だいぶお前ハード降ってんじゃん。だいぶいいもん売ってんじゃん、お前。まあいいや、俺ちょ、傘買うから。いい傘あるかな？何これ？パイナップルの傘？何？歌舞伎な傘？歌舞伎な傘にしよう、これ。いや、買った。じゃ、ちょっと見てみようか。歌舞伎な傘、どれ？これか。あら、あ、いや、これは、防げてねえな。どこも防げてねえな、これ。エソちゃん、ちょっとそれはさ、斜めすぎるから。何も防げてないよ、この持ち方。ダメな傘の持ち方でしょ。で、今、快晴なんで、まあ、こっからね、時空を歪ませてって、雨の日になったら、チェックしてみよう。じゃあ、時空移動魔法。おお、待って、次の日雨なんだけど。マジで。一発早っ。いやいやいや、まさかでしたね。エソちゃん、ちょっとこれ、雨大丈夫これ。当たってんじゃないか、これ。これで雨になったんで、ちょっと見に行くか様子をな。まあ、地面でもう丸分かりだから。ああ、こうやって黒土もわかる。ちょっとこの雨が染み込んだ感じな。うん。あ、でも雨がこうやって当たってたら、こうやって雨粒がこうピチョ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 ってなるだろ。ちょっとこれで見てみるか。おー防げてねえよ、これ。
これ完全防げてねえな。全然ダメじゃん。あ、で待って、雨さ、このブロックの下は雨来てなくない？これほら、ブロックの上に雨当たってるの分かる？ピチャピチャピチャってなってるでしょ。当たってるじゃん。で、このブロックの下の部分には雨がやっぱね、落ちてないね。一応防げてる判定にはなってるんだな。あー、だからこれはちょっとダメだったな。花はダメだったな。ちょ、キラキラ光ってるわ。これはちょっとダメだった。ギリギリ、うん、ギリギリ入ってなかったんだが、これ防げてるっちゃ防げてんな。なんかもう地面はさ、染み込むんだよ、うん、染み込んでいくのよ。あ、だからそれはもうしょうがないと。ただここで防げてるけど、でもエソちゃんのこの服見て、ほらわかる、バカ濡れてんのよ。ほら服だ、テッカテカでしょこれ、濡れちゃってんだよな。結果的には雨の雫自体は防ぐことは可能なんだよな。ただエソちゃん自体はもう濡れると。あ、だからもう微妙なところだな。防げてんのか防げてねえのか微妙なところだけど、エフェクトは防げるみたいな、そんな感じだな。皆さんここで雨宿りしようとしてもまあ無理なんでね、うん、住民濡れるんで、ね、キャラ濡れるから。あ、でも一回ここで服を外して、はい、これなら多分速攻で乾くはずなんだよ、この世界では。でここで着替えればいいんだ、身につける。でも濡れっぱなしじゃねえかよ、びしょ濡れじゃねえかよ。そういや、そういやなんだが、そういえば今日ローラン来てんだよな。ローランから買うか、久々な。結構俺ね、欲しいのよ、ラグ。何がもらえるかわかんねえからな。ローランガチャですよ、ローランガチャ。まず壁紙買ってみるか。よし、全部買った。これで全部、ラグを SML3 つと、不思議な壁紙と、不思議な床は2つ。1つ引換券で交換してもらったから。じゃあこれ飾ってみようぜ。これ何もらったんだろう、超楽しみなんだが。ローランガチャ結構爆死する可能性高いかんな。はい、じゃあちょっとここに飾ってますよ、今から。おおおお、なんかおしゃれなカフェ作ってるやつがよく使いがちなやつじゃねえかよ、これ。なあ、おしゃれなカフェ作ってる島のやつら大体これ使ってっかんな。で、花ござ。あはははは、これ使える。これ最高。俺がね、よく作る貧乏な家を作るときにこれは使えるからな。あ、これ花ござ、いいじゃん。これなかなか当たりだな。で、これがラグ S か。あーでもこれもいいなー。これ俺的にどこがいいかわかる？これなんかちょっと汚えじゃん、色がくすんでるでしょ。これ最高。あー、これもちょっと汚え家を作るのに最高だから。で、黒いシンプルマット M。 あーこれなー。あーでもこれもなんか汎用性高そうだな。あー、これも悪くないよ。あ、結構今日当たりじゃないこれ。で、ちょっと L がでかいけど、これペルシャ絨毯。あ、ペルシャ絨毯。あーでも意外使うんだよなこういうのもな。なんかちょっとおしゃれな家になっちゃったぞ。おしゃれな感じの家にな。で、最後ちょっと床もう一枚あるから敷いてみるか。アトリエの床。あ、あ、いいじゃん、汚ねえじゃん、これ最高だよ。ローランいいじゃん、汚ねえ家作るためのセットくれたよ、あいつ。分かってんな、うちの島に来るローランは。俺そういうの求めてんのよ。今日も動画を見てくれてマジでありがとう。みんなのおかげでね、幸せな一日を過ごせました。今後もね、面白い動画バンバン作っていくんで、ぜひともね、チャンネル登録、高評価、そしてね、過去の動画も見てください。ということで、コーラでした。またね。よし。